皆さんこんにちは、マリサキュンです。今日は浮所女子博に来てます。イエーイ。この浮所でいいですかね、これ SP です。 SP らしいです。ちょっと SP の最高級英語の浮所女子と女子会っぽくない？とりあえず女子なので、ちょっとムカついてきてる。そして最高級、好きな私が黒毛和牛の赤身サイコロステーキ食べたいと思います。そしてお客さんおすすめの肉山さんのこれ何ですか？三角牛です。三角牛です。勉強します。三角牛のサルシッチャ、サルシッチャ食べていきたいと思います。レポートいたします。それでは皆さん、レポート楽しんでみてくださいね。では、いきなさい。まず、一つ目の料理、こちらです。ちょっと海苔が飛びそうだから、押さえとくね。バッチリ。はい、こちらはですね、これです。レポート SP の最高級英語サーライの焼きしゃぶ女子丼でございます。はい、こちらです。はい、今ね、ちょっと用意してきていただいたんですけれども、どうしよう、ここで食べるのすごく恥ずかしいんですけど、どうしたらいいですか？食べていいかな？ちょっと食べますね。食べたいと思います。すごいね、ほら、英語の肉飛びそう、海苔が飛びそうなんで、とりあえずお肉ちょっと食べてみたいと。え、待って、でかくない？お肉めっちゃでかいですよ。やばい。最高級だからね。最高級だからね。やっぱりさ、お肉大きいですね。では、いきたいと思います。いただきまーす。え、うまい。めっちゃ、やばいです。あの、お肉入れた瞬間にとろけます、口の中で。めっちゃ美味しい。めっちゃ柔らかいです、お肉が。で、なんだろう、ちゃんと今噛み応えもあるので、すごいこの私の手に収まるぐらいの人なんですけど、がっつりいただきます。で、暑いね、まあ、この日差しがね、暑いじゃないですか。この中で食べてもめっちゃ美味しい。ごめん、これ絶対食べるべき。これもう一回言うよ。ホソットSPの最高級英語サーロイ、もう一回言います。ホソットSPの最高級英語サーロイの焼きしゃぶ女子丼です。言えたこれ本当美味しいから、みんな食べてみてください。この中で、あの、一応ね、でも食べてみて、皆さんおすすめって食べてほしいんですけど、次のやつもちょっと食べに行こうと思うので、あっち移動したいと思います。ちょっとそのまま行こうね。やばい、美味しそう。ちょっと早速食べてみたいと思います。すごい、でも1個が大きいですね、結構。いただきます。あ、すごい、めっちゃ肉汁が半端ないです。じゃあお肉って感じの味がします。で、食べた瞬間、口の中にでも鼻から抜ける匂いがすごいお肉で、美味しいです。めっちゃこれもおすすめ。パスタさんおすすめだったんですけど、ちょっと食べてみる。パスタつける。うん、美味しいよね。めっちゃ美味しいんです、これ。めっちゃ皆さんに食べていただきたい。でもやっぱり肉食博だけあって、多分一品一品本当にガッツリいただけるものになってるんで、みんなお友達とシェアして食べてもすごい美味しいと思います。熟成黒毛和牛の赤身サイコロステーキでございます。今野さんね、改めまして今野さんのお肉なんですけど、これやばくないですか？この赤身のところとか超美味しそう。やばい。ではこれ、めっちゃ柔らかいんだけど、え、びっくりした。今私もっと硬いのかなって思ったら、はい、めっちゃ柔らかい。え、どうしよう、
女子力アップなからがメニューなんですね。すごい名前。女子力アップなラム肉のケバブ、デトックスパクチーソース。し、中にこれパプリカかな。見えるこれ。パプリカ入ってるんですけど、パプリカとパクチーとラムの相性がめっちゃ抜群です。美味しいです。お肉めっちゃ柔らかいじゃん。美味しい。でラスト。ラストはやっぱデザートですよね。柿沢シェフの野菜スイーツ専門店のパティスリーポタジェです。左はですね、これ何だと思います？これごぼうのケーキになってます。成長びっくりマーク、ごぼうショコラです。ごぼうだよ、やばくない？超美味しそう。でもこれ生クリームと、これでもこれはチョコのシフォンみたいになってるのかな。でこれがごぼうです。で次2番目、こちら見えますかね。はい、美肌のグリーンショートトマトです。トマトすごいね。このでもほらトマトが本当に上にポンって乗ってるの、すごい。で中には切ったトマトと、あとこれはあれですね、グリーンショートだから、なんかあれかな、野菜と混ぜたシフォンが入ってるのかな。すごい美味しそう。そして3つ目、女子大好きかぼちゃのパンドケーキ。かぼちゃ大好き、超美味しそう。これ上にはこれなんだろう、レーズンですかね。すごい美味しそうです。このシフォンと生クリームの組み合わせめっちゃ美味しそう。ではこの3つね、食べていきたいと思います。次はですね、デザート、最後にデザートです。今紹介したこのヘルシーパティスリーポタジェの、このごぼうショコラと、ごぼうショコラとグリーンショートトマトとかぼちゃのパンのケーキです。ごぼう食べてみたいと思います。すごい、ごぼう、いただきます。うん、あ、チョコだ。え、全然ごぼうの味しないです。本当に生クリームも砂糖の味が控えめで、チョコがちょっと甘めになってるのでバランスよくなってます。美味しい。
シャーク、いろんな料理ありますので、デザートも含めてですね、いっぱい料理あるので、皆さんよかったら、次大使体育館の前に、こうやってバーってずらって見えますかね、ちょっとちらっと行ってみますね。こんな感じで、はい、開催してますので、皆さんぜひ遊びに来てください。今私が食べたもの、このサーロインの焼きしゃぶ女子丼と、あと熟成黒毛和牛の赤味噌イコロステーキと、あと肉のサーロインの白牛のサーブシッチャーと、ヘルシーパティスリーポタジーの3つのケーキ食べました。もうそれもね、本当にがっつりめっちゃがっつり食べれました。本当にめっちゃお肉柔らかいし、なんて言うんだろう、噛み応えもあるお肉の中にはあったんですけど、全部ね、トータルして思ったのが、本当に一品一品めっちゃお肉の風味とかですごいしっかりしていて、夏バテにも絶対に抜群のお料理だったと思います。そしてこの肉食女子博、8月の6日まで開催してます。皆さんよかったら会場に足を運んでみてください。それでは森崎アリスでした。バイバーイ。